間もなく始まるよ。ゆっくりしていってね。どうも皆様こんにちはこんばんは、私スクナという者です。本日も張り切って幽霊列車やっていきましょう。前回は闇落ちしたゴリラみたいな表情の運転手に、駅をすっ飛ばされたところで終わりましたね。昨日はタクシーで帰ったんでしょうか。散々な一日でしたね。さて、本日もやることは変わらず、右上のルーティンです。まあ、この辺は流れ作業ですので変化があるまでカット。おや、向かいのホームの電気がチカチカしています。他に人が誰もいないこともあって不気味ですね。大きい変化は電気ぐらいですね。駅員さんが変えてくれることを願います。突然何かでないか心配で、スクナさん一歩下がりましたね。ずっとチカチカしてるし、結構この時間怖いです。ようやく吸い終わったようです。早く出ましょう。あれま、電気完全に消えちゃってますね。くまなく見て、何かいないかチェックしています。臆病なのがバレる。そして、この広告に惹かれています。なんか好きです。電車が来るみたいです。今日は何事もなく帰れるといいですね。いつも通り一番後ろから乗車してやりましょう。いざ、車両内へ。相変わらず、すごい広告の量ですね。JR も地下鉄も結構利用しますが、ここまで広告は貼ってないですね。なんか新鮮。この女性はまたこの席に座っている。正直彼女がここにいると安心する。彼女と話してみようかな。42歳のアタックですね。どんな結末を迎えるんでしょう。いつもだったらこの人と話そうとは思わない。でも一度話してしまったから、話しかけやすいような気がする。昨日の事件のおかげだな。ねえ。昨日は無事に帰れましたか？はい、残念ながら。残念。どうして残念なんですか？俺でよかったら話を聞きますよ。どしたん話聞こか。ありがとうございます。でも、今さら話すことなんてありません。手遅れ。でも、ちょっとだけでいいんで。話すだけなら手遅れということもないのでは。いいえ。遅すぎます。ごめんなさい。大変だったんです。私はもう話したくないんです。許してください。わかりました。もう何度も会ったことがあるのでわかっているかもしれませんが、普段もこの時間の電車に乗っています。はい。覚えておきます。俺は彼女をそっとしておくべきだ。嫌がるっていうか、拒絶されてる感じがします。手遅れとか言ってましたが、すごく嫌な予感がします。とりあえず、雰囲気最悪なのでいつもの席でふて寝しましょう。なんてこった。女の子一人、こんなところで何をしているんだ。子供はこんな遅い時間に。列車の中を歩き回ってはいけません。パパ。パパじゃないよ。違ったみたい。そうだね、パパのところに戻ったら。あのね、それなんだけど。パパがどこにいるか思い出せないの。窓で見たセミを追いかけていたら、
知らないうちにここに来てしまっていたの。おじさん、パパを一緒に探してくれる？子供を一人にするわけにはいかないな。俺に選択肢はないわけだ。わかったよ。わーい、ありがとう、おじさん。なんと、寝ている間に子供が親と間違えて話しかけてきました。ほっとくわけにもいかないし、親御さんを探しましょうか。とは言ってもパパはどんな人なのでしょう。ちょっとおじさん。なんだい？おじさんに話したいことがあるの。言ってごらん。パパの顔を忘れちゃったみたいなの。忘れた。パパは毎日スーツを着てるの。だからおじさんも同じような服着てるから。間違えちゃったみたいなの。パパの顔わかんないから。パパみたいな人に聞いてみるしかないと思うの。そうか。パパの顔がわからないって。ってことはスーツを着ている人に片っ端から聞くしかないってことですよね。とか言ってたら第一村人発見。すみません。ちょっといいですか？この女の子を知っていますか？何？わからないな。あら、違ったみたいですね。根気強く探すしかない。ハロー第二村人さん。すみません。ちょっといいですか？この女の子を知っていますか？いや。その子どうしたんだい？この子がパパといたって言うんですけど一人だったもので。こんな幼い子供が一人でここにいるなんてありえない。最近の親はどうなっているんだ？君、その子をよろしく頼むよ。あいあいさ。次こそどうだ？すみません。ちょっといいですか？この女の子を知っていますか？いいえ、知らないな。あなたがその子の父親だと思っていたのだが。しばらくの間、その子があなたの隣で寝ているのを見たよ。懐かれているようだな。はは。何を笑っているんだ。俺がこんなことをしたってやっていると思っているのか。お疲れのところを付き合わされてイライラですね。次こそこの子の親であってくれー。すみません。この女の子を知っていますか？知るか？それと、話しかけるな。きっと、泣いた。ありえない。この子の父親はこの車両には乗っていない。父親はこの子を置いていったのか。え、それって、あ、どこに行くんだ。うわ、W キーを押しっぱなしにしたら間違えておっさんに突っ込んだ。こらまたんかい。あ、右上さんお疲れ様でした。おう、頑張ってな。はぁ、はぁ、どこまで走らせるんだ。次からは猫車に運んでもらおうかしら。女の子はどこに行ったのだろう。あ、こら。うわ、なんだこれ。金とセミ。一体何が起こっているの。とにかく女の子を。他の乗客が消えているわね。どこに行っちゃったの。どこまで逃げるの。え、
者と会話することはあっても、頭突きされたことはなかったです。ここが俺の降りる駅だ。それにしてもあれは一体何だったんだ。夢だったのか。夢と現実の区別もできなくなっているのか。疲れすぎているのかもしれないな。7月26日。はい、というわけで3日目に突入です。今回もキリがいいのでここまで。一体あの女の子は何者なのでしょう。そしてあの夢は一体。降ってきたのが死体なら持って帰ります。謎は深まるばかりですね。それではまた次の動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。